浅田チャンネルです。よろしくお願いします。本日は8月の12日です。今日は朝から雨がひどいです。雨、ガー、パッて止んで、またガーって来て、パッて止んで、ずっとその繰り返し、そんなもんで、ずっと家の中にいる。なおかつ、30度いってないんだけどね、家の中ね。もうちょいで30度って言うんだけども、エアコン入れちゃってる。もう、エアコン入れないとね、うちの中ベッドベッドになっちゃってるもんでね、仕方なくね、エアコン入れてる。それは周りにこう、みんなね、閉めちゃうからね、閉めちゃうもんで、風通しのは全くないからね、エアコン入れてる。そんなもんでね、やっぱこれ着てるよ。寒くなっちゃうからね、全く変な話だけど、今日は朝起きた時からずっとすっごい雨。さっきも言ったようにね、もうガーってきてパでしょ、ガーってきてパでしょ。それもみんななんか、台風の影響らしいね。明日になったら、この辺、もしかしたら直撃するかもしれない。そんなような状態なもんで、一応飛ばされそうなものは、こう、端くのにね、風の当たんないようなとこにこう、置いたからいいんだけども、唐辛子の吊るしびなだけは、そのまんま、どうしようか悩んでんだけどね。困ったな。万が一と飛ばされても、周りに被害は起きないから、あのまんまにしとこうかななんて思ってる。だってね、ザーってきてね、雨降ってもね、あそこだけはね、今、吊るしびな、吊るしびなじゃないよ。吊るし、唐辛子やってるとこね、雨に当たらないんだよね。それなもんでね、一番なんか場所はいいんじゃないかななんて思って、そのまんまの状態でやろうかななんてね、思っております。台風が来るなんて言うと、気持ちがなんかどんよりしちゃうけどね、どんよりしても仕方ないもんで、今日はここんとこお風呂入ってないから、今日入って寝ようかな。お風呂入ってないなんて言うと、なんか汚いじじいみたいになっちゃうけど、ちゃんとシャワーだけは入って体を洗ってるからね、ご心配なく。ただ、お湯をこう張って、その中に入ってこうね、お湯の中にこう体をこう入れないっていうだけだからね、ご心配は無用です。まあそんなわけで今日はお風呂入って寝よう。お風呂、何時頃入るのかな。いつもだと8時頃シャワー入るんだけどね、今日もどうしようかな。やっぱ8時頃かな。8時か8時ちょっと待ったぐらいで、お風呂入って寝ようと思います。スマイル体操です。はい。失礼します。